あともうあの人強烈だったね。あの1回目のズーム会議でなんか外から多分あの外にいて名前呼んだらなんかあの聞こえてなかったのか入ってなくて、で一番最後に読み上げたらなんか繋がったんだけどなんか音聞こえなかったね。音聞こえなくてめっちゃ鼻かむりかぶってすっげーバチッと決めてんだけど、もうね音声が1ミリも聞こえなくて泣き出してね、泣き出しちゃって、でもマスカラガンガン取れちゃってて、もうね鼻かむりも落ちちゃって、落ちちゃって、鼻かむりがあの首顔をずるって落ちてきて、もうねいやなんか最高だった、いやもうなんかねもう最高だったね、あるちゃんが泣き崩れてる、そうそう、もうなんか3歳か5歳児にしか見えなくて、もうだからみんなであの聞こえないんでみたいなチャットで応援しましょうって言って、最後そしたらみんな他あの同じ会のメンバーの人がさ大丈夫だよみたいな、違う会で入ろうみたいな、でなんかもう相当エゴキューマンにやられてるだろうなと思ったからみんなで一応エールを送ったんですよ、エールをね送ったんですよね。それで最終日にまたあのトライしてくれたんだけど、2回目は音声入ったんだけど、あったあったあったなな、このあえだあだえだって、もう宇宙人みたいな喋り方になってて、あの電波が多分悪かったのかな、なんか宇宙語にしか聞こえなくて何言ってるか分からなくて終わったっていう、もうねあの可愛かったよね、面白かった、いや面白かったんよ、いやもうねめっちゃ面白かったっす。いや300人見ましたけど結局一番印象残ってるのあの人だったよな、マジかよ、だって強烈だったじゃん、そうだ面白かった、2回も出てきて1回目マスカラ取れてるわ、鼻かむり落ちてるわ、2回目はなんか宇宙語みたいな、美味しいですよ、だからなんか本人はねエゴキューマンで大変かもしれないんですけど、みんなこうやってあの優しい視点で見守ってくれてますから、あの思い出話に花が咲きますよ絶対。しかもさなんかこう爪痕残してやろうみたいなこと1ミリも思ってない、天然でそれをしているところが結局300人中一番爪痕を残して彼女は去りました。本人はもう多分もうめっちゃ頭の中やばい、めっちゃ頭の中やばいぐらいなエゴキンマンだろうとはお察ししますが、こっちはもうソースの試験だから、そうそうそうなの、おやおやみたいな、うん、そうそうおやおやみたいな、おやまあ大変ですね、そうそう、でもめちゃくちゃ面白いですよ、いやほんとさこういうのがさ怖くなくなったら何でもできん、失敗とかさこけることが怖くなくなったらさ無敵やな。そうだからさ例えばさ、まあ、自分ビジネスやってる、ね、メンバーとかだったらさ、あのこう物が売れなかったとかこう人が集まらなかったとかっていうのもさ、なんか売れませんでしたとか、なんか集まらなかったとかってなんか別にそれを言うことが恥ずかしくもないし、なんかそして言ったところでみんなへーみたいな、あじゃあ次こうしようよみたいな、なんか次のアイデアが出し合える環境だったらね、トライすること怖くないじゃん、そもそも別に商品打ち出したりとかイベントやってみようって思うこと何も思わなくない、自分が自分にソースの視点を向けれるようになったらもう無敵だよね、敵だね、ほんと無敵すぎてちょっと退屈だなみたいな、ね、確かに、そうそう、だからさんに関しては次なんかオーディション受けるときはズームのあの音声ちゃんと入るところに行けばいいっていうだけなんで、別にまこさんはね、もうぜひ来年も、来年も来てほしい。来年もぜひ、途切れ途切れで。そう、来年も宇宙語で参戦してほしいですね。なんならちょっと改善をしないで。聞いたことのない、なんか、音したもん。ちょっと見てみて。本当は真夏の突き抜ける青空と真っ青な芝生の上から、みんなに2020の夏を満喫したかったのですって書いてある。ナイストライ、ちょっと想像と違っちゃったけどナイストライ、バチッとハマるね、こうハマってこうかっこよくあるのもかっこいいかもしんないけどさ、こういうこうちょっと抜けてたりおどじなところって愛されますよ、ほんとね、かわいいなって思うもん、すごい印象残ってるわ、うん、よし、本当にマジで一番印象残ってるから、え、そうでしょ、300人見たんだようちら1週間で狙えないよあれ、狙えない、狙って計算でできない、持ってるよね、うん、もうね笑い飛ばしてこういろんなことをいやだからやっぱあれじゃない、恥っていうかなんだろうね、
変なプライドなくなったら本当強いよね人って、うん、ねだからさ愛希もさプライドがないからさ変なプライドねいや自分であるっていう誇りは持ってるけどさなんかこう人の見え方みたいなプライド持ってないからさ3億円あんだけギャーギャー騒ぎ立ててさ誰も立てるっつったのにさやめましたみたいなさあとそのあなたがさ結局さだいぶ変わったポイントさいつもあの話するじゃんプライド捨てて腹見せた時にあの時に変わったってそうですな、うん、最近はねラブカフェっていうねカフェをちょっとハッピーカフェにちょっと対抗して大分県の別府でなんかやってたんよそう成功させてやるっていうのでやってたんですよねめっちゃライバルだったよ私のことがあのとその時はアイキンはだからハッピーカフェは私が建てたからうちだったら大分ラブカフェみたいななんかこっちもチーム持ってなんかガンガンやるぞみたいななんかこう張り合ってたらしくて、まあ、知らないんだけど私は表面上ではそんなさ激しくやってるつもりはなかったけど、うん、やっぱチームハッピーとかがさ、うん、すごい盛り上がってたから、うん、じゃあ田舎でちょっと頑張りますわみたいな、うん、なんかねあなたから卒業しないとみたいな、うんのもなんかいろいろあったね、うん、でまあなんかいろいろこうこじれながらもカフェをやってみて、うん、うまくいかなかったわけよね、うん、雑貨カフェをやってみたの、うん、それ夢だったんだけど、うん、なんか雑貨屋はあってたんだよあれ、うん、カフェが違った、そうだね、カフェが違った、飲食興味ないもん、うん、そんなに食にこだわりもないしねっていうことで半年で全然回らないし行き止まりになっちゃったんだよねそう、もう気づけばお金もすっからかんで、会社やってたんだけどさ、会社って月さ、維持費だけでさ、社員が一人でも5万とかかかるんだよ。それもなんか払うのがきついみたいな感じになっちゃって。でもお金がそこ尽きちゃって、もうマジでやばい状況になった時に電話かかってきて。もうね、観念した。もうダメだこれやと思って。うん。もうさっちゃんに、もう、どうしたらいいか。お腹を見せようって。聞こうと思ったんでしょ？そう。そんで電話したら、なんか辞めそうだねっていう、キャハンみたいな感じで言われて、めっちゃ辞めたいと思って、気づいた。その時ずっとやろうと思ってたの、壁。うん。なんとか黒字になるまで、頑張っていこうと思ってたんだけど、うん、なんかその、なんか辞めそうみたいな。うん、で、会社もさ、別に畳んじゃえばいいじゃんみたいなので、うん、なんかいろいろ、確かにってなって、もう会社も畳めばいいか、とかね。いや、私はさ、その、渦中にいないから客観的にものが見れるわけじゃない本人じゃないからだから これこうしたらこうしたらみたいなさなんかいろいろ言ったんよアドバイスをそしたらそのすぐ動いてでその後いろいろあって回り出したよねそっからお金めっちゃ回り出すもんねそうね本当そう動き変えてだからそこでなんかそのこいつに聞くのは恥だとかなんかやってたらそうだねあの時あなたにさ多分もうプライドで電話しなかったら、うん、私は今一緒に遊んでないな。そうだよね。もうあの時ね、もうほんと辛いから、うん、もう視点がさ、低いんだよね、うんうん。だから、お金がないしかなくて、うん、いろんなこと考えれないんだよね。そう何にも払えないし、もうカフェ畳んだらじゃあどうすりゃいいんだみたいになった時に、うん、カフェに絵飾ってあるから、売ればいいやんって言われて。うん、確かにみたいな。あ、めっちゃ絵飾ってると思って。うんで1週間かけてさ、うん、すっからかんだけどカメラはあったから、うん、ウェブショップ作って、うん、今すぐ売ったらさ100万になったんだよ、うん、そっから復活してた、うん、なんかさあのこうパールちゃんもねあの HTL 始まる前なんかすごいちょっと変ななんかこだわり持っててもうハッピーちゃんから卒業しないといけないからなんか HTL はすごく気になってるんだけどこう私は入らないみたいななんか歯食いしばってたんだけどさえっなんか何も気にせんかったらどうなんて言ったら、え、入りたいとかって言うから、それね、申し込みの本当に、ギリギリのね、数時間前にお茶してたら、それが、あの、話で出てきたんだよね。あの時、パールちゃんちょっと HTL 入ってなかったら、結構だいぶ、きつかったと思うよ。すごい落ち込んでたから、あの時。なんかこう、なんていうの、心のさ、なんかこう、内容とかだと、なんかこう、自立しないとみたいな、なんかよくわかんないのが働きがちだけどさ、いや、私も今さ、パーソナルトレーニング通ってるけど、こう体幹をちょっと鍛えたくて。いや、プロの人にさ、アドバイスもらってやった方が早くねって思うんですけど、どうなのそれ。あ、はいって、ナオミさんいる。ナオミさんいる。ナオミさん。そうだよね。あの時さ、ちょっと変なプライドではないと思うんだけど、なんかこう自立しなきゃ。自立は自立なんだけどさ、プロにアドバイスもらうみたいな感じで思ってるの、私はここは。別に私の言うこと聞いてとかそういうことじゃないじゃん。なんか、私は常にこういうこと考えてる人だから、いろんな視点とか考え方みたいな、ボール投げれるから、活かしてもらえたら結構ご自分の人生、いい風になるよって思ってるんですけど。
なんかね、あれだよ。それはもうね、さっちゃんとすげえ身近で遊んでる人独特の悩みかもしんないよね。あ、なるほどね。うん、なんかいつも、うん、相談したらさ、うん、もうスパーンってあなた答えるじゃない。うん、なんか、これ、反則じゃないのとかなってくるけど。なるほどね、なるほどね。じゃなんか今変わったのは、うん、いやなんかこれも私の実力ですよねっていう。え、そうそうそう、そうだよ、そうだよ。え、そうでしょ。だから私はそのトレーニング界で言うんだったら、インストラクターレベルなんですよ。てか、インストラクターを多分、こう、教えれるレベルの人なんですよ。なぜならずっと考えてるから、こういうことが好きで。それは、パーソナルジムのトレーナーの先生がトレーニングが好きで、ずっと独学で勉強してるのと一緒のことだから、好きな人にそんなことは任せときゃいいわけじゃん。だったらパールちゃんは服作ることに専念した方がいいわけよ。で、服を作る上で心が置き去りになった時に、パーソナルトレーナーみたいな私みたいな存在がいて、あ、ちょっとそこ、違う方に進んでんじゃないっていうこと聞いて修正していけばいいだけの話ですよね。でね、なんかたまにね、そばにいると血迷うんだよね。うん、なんかかっこいいなみたいな。なんかいい話いっぱいしてて、アイキもいい話したい。だから私があれでしょ、パーソナルトレーナーの先生に憧れていきなりジムのなんか座学始めるみたいな感じでしょ、うん、それちょっと違うから好きな人に任せた方がいいじゃん。自分のことに専念した方がいい。ただアイキンの場合はこんな別に理論とかなんだとかいらないわけですよ。雑貨作ってりゃいいんですよ。雑貨が好きなんだからそれ作って売るっていうことに専念してりゃいいよ。でそれをやる過程でちょっとなんか道がそれたりするから、その時にプロのアドバイスでバーンってもらって、それで軌道修正していけばいい話ですね。その道めちゃくちゃ好きな人がいるわけだから、その道に関して雑貨作りたかったらアイキに聞いて、アイキに教えてもらう。もちやもちや、イエーイ。